はい、それでは、ちょっと番外編ということで、食塩水問題、2% の食塩水 400g、8% の食塩水 200g 混ぜたら、何%の食塩水ができますかというような問題。見たことがあると思います。はい、その時に、ちょっと寄り道なんですけども、下の方の考え方、10度の水 500g、冷たい水ですね、と90度の湯、熱湯 300g を混ぜいたしましょう。何度になりますか言った時に、10たす90で100なわけねえだろうということだと思いますけれども、はい、普通に考えると10度と90度の間になってくると思います。その時に、ちょっと今回、数直線の考え方をしてみてほしいんです。さあ、行きましょう。10度、20、30、40、50、60、70、80、90、横軸は一応どうですけれども、という形で10度と90度取りましょう。はい、普通に考えたら10度の水と90度の湯を混ぜたら、この間になってくるでしょう。その時に、同じ量、もし 500g、500g でもいいです。300、300でもいくらでもいいですけれども、同じ量だけ混ぜるとすると、おそらくど真ん中である50度に落ち着くだろうと思います。はい、それよりも今回は水の方が多いということを考えると、水を多くすれば多くするほど当然これよりは、低い温度、10度に近づいていく形になると思います。はい、今回は混ぜてる量の比に着目してあげてほしいんです。5対3の形で混ぜております。一応水の方が量が多いということで、温度としては10の方に近づくはずだ。今回何度に落ち着くかというと、実はこれが、数直線でこれ比を見てあげてほしいんですが、10から見たときには3対5、3対5、90から見た場合でいうと5対3ですけれども、の場所、今回40度に落ち着くんです。感覚的には分かっていただけると思います。ただ、こちらは外部への熱の出入りはなしということで考えてあげてください。はい、それと同じような考え方で、食塩水問題もできます。はい、薄味の食塩水と濃い味の食塩水、混ぜたら、おそらくこれも2と8の間パーセントになってくるでしょう。その時に、はい、これも数直線の考え方してみましょう。2%、3、4、5、6、7、8、8%、こんな形になると思います。はい、今回、薄味、濃い味、どっちを多めに混ぜてるか、薄味の方を、多めに混ぜてます。ということは、ど真ん中 5% よりは、やや薄い方に寄ってくるはずだというのが想像できると思います。その時に混ぜる量の比値を確認しておきましょう。400g と 200g。簡単な比で直すと2対1ということになってきます。もちろん数直線で見た場合には、こっちから見た場合には、1対2の場所。1対2の場所。はい、4% ということになると思います。はい、考え方大丈夫ですかね。で、この考え方をきちん
考え方をするときに非常に、ああ、そういえばこんな考え方したなっていうのを思い出せると思いますんで、豆知識として、あるいはこれ実際方程式でおそらく解きなさい